はい、こんにちは、松岡です。今日もね、プラレールを買ってきました。今日もね、たまたまね、運が良かったのか、いいものを買ってこれましたよ。この2両、この2つを買ってきました。旧塗装の165系中間車と E233 系の景品特選でございます。早速ね、まず開封してみたいと思います。こちら開封いたしました。まずこっちから見ていきましょう。 E233 系の景品特選ですね。ベトナム製なので割と最近、塗装の剥がれとかは、微妙にあるっちゃあるんだけども、まあ全然問題ないでしょ。これ100円だし、で破損はありません。やっとね、僕ね、後備車だけ持ってなかったので、ね、これでね、あとは中間車だけたくさん買って、もう10両にね、フル編成の動画を出していきたいと思います。あ、もうかっこいいね。103系とかね、205系の動画も出してるので、あとこれだけやればまあ十分でしょう。十分。ちょっとなんかベトついてる感じがするので、ちょっとこれはね、洗いたいと思います。で、こっち165系のね、旧塗装、まあ旧塗装でも言っても、旧塗装の中でも割と新しい方、このね、もう隙間までオレンジ色になってるのは割と最近。連結器はなんかちょっと曲がってるけども、そんな破損してるわけではないので、まあいいでしょう。はい、パンタグラフの折れとかもありません。すごくいい。これはね、そんなベトベトしないんで、まあこの、あ、でもちょっと埃っぽい、埃っぽいので、これもね、だから埃を取り除いたらね、造血用としてね、こういっぱいつなげていきたいと思います。まあ昔の車両をね、再現するのにね、とっても役に立っています。ということで、今回はこれで以上です。まあたくさんね、いろんなフル編成とか、いろんな列車がね、今まであったので、まあ再現してほしいとか、こういうのやってほしいってことがあれば、下にコメントあるので、どうぞお書きください。ということで、今回はこれで以上でございます。